さあということでね、まずは、全部のプチゲームを出さないといけないということで2周目入ります。3キャラ全員、3キャラでお願いします。あ、2周目はワリオも6から外れてるね。任せて。まあ使いやすさでいくと空飛べる系が楽。とりあえずね、ペニーとキョロはきつい。まあこの辺が安定かな。行くぜ行くぜ。もう見た。行くぜ。全部取れ。おいって。さあ今回で埋まるかな。それ飛び立て。え？あ、こっちカレーあるから、はい、カレーを取りに行ってしまった今。取れ。あ、これイダッカだ。あー、そういうこと。そんなんさ、わかんねえじゃん。やつを倒せ。攻撃手段がわからんかった。覚えろ。左下、左回せ。ドクター終わり。よし来た。どんどん行くぜ。抜け。新しいの2個出たよ。全部出せ。オーブ。棒を倒せ。これも初めてだ。任せとけ。あ、ボス。ボスなんだ。あー、これか。3回ぐらいだっけ。あぶね。上から来るぞ、気をつけろ。任天堂は3回だからね。上から来る。強化されたらどうなるんだろうね。やったぜ、スーパーマリオギャラクシー。あ、回復したし、ボーナスゲーム、そういうのもあるのか。いやー、うまい。うまいのか。160、誤差だよ誤差。分かった。難しくなるわ。そりゃそりゃ、そりゃ全部取れ。そりゃ、そりゃ、そりゃ、加速系がないんだよね。任せなさい。そい、取れ。メスが胃の中に入っとるってどういう状況や。眠らせろ。やったぞ。少々気になりすぎ。行きます。どんどん行きましょう。覚えろ。下、上、一番目は下。わい、当たりました。あ、これ1回目でいいのか。全部浸らせろ。よそろよそろ。照準とね、あの移動が同じだから意外に狙撃難しい。まあ攻撃ができねえんだって。抜け。フォークじゃねえか。分かったんだけどね、今の。棒を倒せ。この生物怖えな。任せとけ。嘘だろ。
そうだね。思った以上に右に弾き飛ばなかったっていう。で、あのダッシュしたせいで動きが、これもしかして相性最高か。ほら関係ねえし、関係し、おお、上の攻撃が上に回り込まないといけないのがつらすぎる。あ、ちゃんと防御される。まず下に誘導しないと。やったぞ。しかもね、これあの上から隕石来るから上にいるの危ないんだよね。ちょっときついな。なんとか回復。これは最高かな。回収がわざわざ下に、いや最後まで回収しなきゃダメだ。これキャトルだけじゃダメだ。キャトル切らないともらえないんだ。難しくなるわ。飛び立て。両方空いてんじゃん。ごめん、ちょっと理解できない。なんで死んだの今。今なんで死んだ。え、なんでダメだったの。両方空いてんなって思って入っただけなんだけど。わかんねえ。左。あ、あれ左だったじゃん、今右だったじゃん。なんで変えねえんだよ。分かってたじゃろ、分かってたじゃろ。ここだ。全員倒せばいいんだよ。俺はバカだからよ。全員ぶん殴ればいいと思いました。やばい、これは楽勝だ。29。え、そういう状況。ごめん、画面端とかおかしいだろ。格闘ゲームじゃねえんだぞ。格闘ゲームもおかしい。いやー、え、画面端に詰まるってそういうのあんの。初見殺しだらけだぜ。でもまあいったんじゃないかな全部は。さあどうだ。ガン、手始め。よし、とりあえず手始めをコンプリート。くっそ、この棒倒しよ。まさか画面端に、ってかワリオが一番やりにくかった、ね、オービロンだったら砂も吸い取れるんでクソ簡単だったんだよな。で、これだったらクリアできなかった。見張り版。こんなんもさ、初見だったらどういうタイミングでさ、あの、懐中電灯動かすかわかんねえからさ。で、そのくせ時間がないから取りに行ったら、見つかっちゃったんじゃねえんだよ。スペースホッケーってもうおかしい。まあ、とりあえずね、一つ目、コンプリート。これこれちょっとさっき納得いかなかった。どういうこと？飛べるキャラだとまあ楽勝だと思うんだけど。今ちょっと納得いかなかった。これはわかるよね。カレーが、なんでカレーが詰まってるのかはわかんないけど。うん。レベルアップまでいつかかった？あ、これもね、中入ってる。理解できなかった。ちなみにこれ2人
タートをしたら、あ、画面は消えるけど、一応スタートある。道路、あ、キャタピラーだ。飛び立て。なるほどね。いや、そんなに分かるわけねえじゃん。飛び立て。かわいいウサギさんがいるね。飛び立て、ね、うん、こうやって分かると簡単だし、何来るか分かってるんだったら難しいことは何にもねえけど。飛び立て、ね、じゃあちょっと、失敗しようか。無限に続けちゃうからね。え、怖え怖え怖え、あいつ怖っ。飛び立て、このし、あれ、え、ちょっと今の分かんない、今の分かんない、どういうことじゃ。飛び立て、あれ、なんだと、なんだと、飛び立て。首失敗もね、飛び立て。これはわかるわ。あれ、さっきの上飛ばなかったの何が違うかったんだ。飛び立て。いちごだ、いちごさんで終わり。まずい。飛び立て。分かんなかったな。ハイスコア更新で。まあまあそんな感じ。もう疲れた。さあ、とりあえず一つ目 OK。次に二つ目生活いきましょう。半分ぐらい埋まってないで。生活はクリケットだっけ？ななちゃん。ストーリー。